リンゴルフのご視聴の皆さん、はじめまして、リオンです。カメラマンの山ちゃんです。今回はミヌエール女子のリオンちゃんにご出演いただきまして、よろしくお願いします。はい、リオンちゃんといえばミヌエールのアンバサダー。はい、はい、かわいいですね。ありがとうございます。バッチリ。はい、帽子もです。あ、帽子もウェアも今日は全部、はい、ミヌエールです。はい、じゃあちょっと後ほどミヌエールについてはいろいろ聞いていこうかなと思いまして、はい、埼玉県のヨリーカントリークラブに来てまして、インスタグラムで活躍されているゴルフ女子の皆様に出演いただいて、まあ、ゴルフのプレーとかトークを楽しんで見ていただけたらなっていう動画で、まあ、金土日の3本立てとなっております。まあ、なのでまあご視聴いただいて、まあ、ぜひいいねとか、まあ、コメントとかお願いします。お願いします。いいねは今すぐ押してほしい。今すぐ押してください。見ながら今すぐ押してほしい。もう一回やってもらって。こっち。なんか壊れそうだよそれ画面。連打してちゃんと消えちゃう時あるから、ね、ちゃんといいねいいね押して確認して見るようにしてください。まあ、よかったらコメントも欲しいなって思ってます。待ちしてます。あ、おなじみの。おなじみ知っちゃってる。25個マスがございます。1マス4ポイントで15マス60ポイントですね。はい、60ポイント以上達成されましたら、あ、もう差し込んであるんですけど後ろに、え、お、はい、じゃーん、はい、天岐阜3000分をプレゼントしてます。いいんですか。はい、頑張ります。平均スコアって大体どのくらいですか。大体100切るぐらいですかね。おじゃあね、これうまくはまればでいけますよ。うんうんうん、早速1番ホールいきたいと思います。はい、頑張ります。キティちゃんだ。相棒です。相棒、こいつが見ててくれるんですよいつも。あ、なるほどね。やって特等席だ。特等席です。もう真ん中に普通に向かって打ちます。じゃあよろしくお願いします。お願いします。お、結構飛んだんじゃない。いい感じ。いいっすね。はい、ドライバーいつもどのくらい飛ぶんですか。ドライバーは練習とかだと180とかで、なるほど、コースとかね行くと割と200とか。あ、そうですよね。結構そう飛んでるなって。打ち下ろしも相まって。そうですよね。あれ結構いったと思いますよ。よし、こういう動画の出演は何回かあるんですか。そうですね、なんか以前スカイ A さんのゴルフ女子のやつで出て、うん、イコールラブのリサちゃんっていう子と一緒に、はい、でその時もこのウェアの紹介させてもらいました。だから慣れてるのか。慣れてはないです。いや、全然いいショットだったから。髪型は三つ編み。いや、これは玉ねぎヘアです。確かに。あのボンボンがいっぱいついてるんですけど。あ、三つ編みではないです、決して。これなんか大変そうだね。なんか可愛いけどすごい。え、でも、いや、全然でしょ。三つ編みの方があれ、細かく編むから大変。どっちも全然、うん、ゴムが多いですけど。あ、それ。そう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 、可愛いですね。やった、ありがとうございます。残り112ヤード。8番使います。うん、オッケーオッケー。うんうん、ちょっとね打ちにくいところだったけど、ちょっとあれだったら傾斜があったけど、ね、次勝負できる。はい、奥サンドウィッチ。はい、うん、あー、大きかったかな。ちょっと大きかったですね。こぼれましたかね。ああ、下ってる。そうね、ない。え、待って、すげえ、あ、あった、あった、めちゃめちゃ落ちたかと思った。そんな浅いと思ったまさかって思ったけど、そうそうそう、まあ、これなら大丈夫。うまい。いい、いい、いいよ。うん、イエイ、ナイスボギーです。ボギー、出だし好調。うん、1ホール目ナイスボギーです。ありがとうございます。はい、パッターはワンパットだよね。そうだよね、寄ってね、そう丸
お、イエイ、ボギー、ボギーもあります。いいですね。自己紹介、はい、もう早速やってもらっちゃおうかなと思いまして、はい、お願いします。はい、皆さんはじめまして、リオンです。私ゴルフ始めたのは、まあ、4年前ぐらいで、でアンバサダー、このミネールっていうウェアのアンバサダーをさせていただいております。あとは普段は、マシンピラティスのインストラクターをしていまして、いろんな店舗を、ね、展開させていただいてます。あとは、あ、そう、プロフィールにも書いてあるんですけど、韓国の国籍で、まあ、日本語も全然ベラベラ、まあ、日本生まれなんで、はい、韓国語も話せます。はい、以上です。はい、ありがとうございます。はい、本日のウェアは、ミネールっていう、ゴルフのブランドのウェアを着ています。はい、でこのミネールっていう、ゴルフウェアのブランドは、女性経営者の、マリカさんが、作ったブランドなんですが、こんな感じでこうスパンコール、はい、うんうん、キラキラしてるのがついてたりとか、ウェアはツイードですね。でこういうボタンまで、はい、可愛く、すごいこだわり、そう、こだわりいっぱいなんですよ。でここもポケットがあるので、ないもんね、ないのあるもんね。そうなんですよ、便利便利。ワンピースね、結構なかったりするんですけど、ここに T 入れたりとかできますし、こう真ん中の結構上のところでこうピンクのラインが入ってるので、腰もこうちょっと上に高く見えるというか。なるほどね、はい、後ろもこんな感じです。ウェアは結構しっかりしてて、ストレッチ性もあるので、スイングも、はい、やりやすいですね。はい、まあ、撮影してる時期が10月中旬で、今ゴルフファイブとかでも展開してて、ポップアップすごい、ね、いろんなところで、そう、これ公開するときは12月、まあ、やっぱ下旬とかで、まあ、またどこかでこう直接見て購入できるところとかもあるかなと。手に取って皆さんに見てもらいたいので、ポップアップ限定色とかも販売してたりするので、よかったら立ち寄ってください。可愛いですよね。めちゃめちゃ可愛いんですよ。これ 何系っていうんですか。これガーリーガーリーガーリー、何ガーリー、フレンチガーリーとかの知りません。ちょっと、ね、疎くてさっきその三つ編み、あ、ちょっと玉ねぎ、あれオニオンだっけ、なんだっけ、玉ねぎや玉ねぎの前もちょっと知らなかったから、はい、ガーリーガーリー、フレンチガーリー、今日はいろんなことを学んでください。 ありがとうございますフレンチガーリー、はい、スポーツ系のウェアとかしかなかったりするんですけど、うんうんうん、まあ、もうなんかプロが着るようなね、あ、そうそう、ガチガチのこう、うんうん、ね、ゴルフですみたいなファッションも、まあ、素敵なんですけど、こういった感じで可愛いウェアも増えてきてるので、こういうウェアが着たくて始める人もいるんじゃないかなって思います。確かに、そうだよね、うん、だってリオンちゃんもあれでしょまさにそのタイプなんでしょ。そう、まさにそうですよ。ね、ファッションから始めるっていうタイプの人だったので、じゃあアンバサダーもやりて、あれですね、そう、すごく光栄に思っております。うん、あ、なるほど、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、はい、キティちゃんが見守る中、広いですね。うん、いい感じ。うん、よいしょ、いい感じ。あれ、あんま飛んでないかもしれない。うん、ちょっと打ち上げだからね。確かに、そっかそっか。紹介します。いや、わかるよ誰だってわかる。めちゃくちゃメジャーなものを紹介するっていううちのキティ。さ、俺言ったっけよ、どっかで小さい頃キティちゃんが好きで、はい、小さい頃の写真全部キティちゃん抱いてるの。すげえ恥ずかしいんだよね。キティちゃん、私もキティちゃん好きだったんですけど、サンリオが好きだったんですね。かわいい。うわ、抜けちゃった。おお、戻ってきた。いいね、オッケーオッケー、運がいい、運がいい、日々の行いがいい。日々の行い、何やってんの。ゴミ拾い。本当に？どういうこと？全く嘘。やばい、嘘ついちゃった。やばいやばい。面白。ちょっとグリーンの右側に打ちます。ちょっとやりすぎた。うん。まあ、でも。うん。なんか距離、方向だけだったって感じだね。うん。確かに。
結構下りますね多分。うん。おー、いいかも。おー、いい、優しいタッチ。オッケー、ナイスです。ボギー、はい、調子良いよ。いい感じ。ボギーです。ありがとうございます。カラーボール仕様も、あ、そ、はい、じゃじゃん、丸、イエーイ、イエーイ。カラーボールでしょ。で、いいね、ウェア紹介も丸でしょ。そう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 。で、ボギーもう一個ある。うん。え、あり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 。しょ、もうボギーないからね。これは次ワンオンがいけそうですね。そうだね。か、イケポチャがいけます。ああ、はい、確かに。まあどっちに行ってもスコア的には問題だけど、イケポチャでもまあまあまあ、まあ、丸はつく、うん、そうだね。ここはやらかしホールだね。いや、イケバンカー楽しみ。まあでも成功すればワンオンが待ってる、パーも待ってる。いい感じ、いい感じ。ユーティーティーでいきます。はい。私ウッドないんですよね。おお。ウッド使わないんですよ。もうウッド難しいからね。そう、ウッド使わず4年経ちました。これ難しいですね。うん、なんかちょっと難しいホールだな。なんか奥もさ、バンカーあってさ。いや、奥もバンカー、本当だ、うん、奥バンカーで、え、あっちにもあるし、縦距離が短いからね。はい、まあ行ってこいだよね、これ。ちょっと風が上げ、入るかも。あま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 あいいよ、まあまあまあいいよ、うん、なんかのね、練習もできるし。ポジティブポジティブポジティブです。そのコーチは、うん、ミヌエールじゃないの、これは。あ、これは違うんだ。私がめっちゃ大好きな、うん、ジェイジェンっていう。あ、ジェイジェンね。そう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 。おお。のコーチです。すげえ。マッチしてるね。ですよね、うん。なんかピンクっぽいウェア私結構着ること多くて、うん、で合わせてコーディネートしてます。うんうんうん、男性はあれか、ユニセックスでちょっと出てたりするんだっけ。あ、そうです。ピンクと黒のパーカーが、うん、トレーナーかが男女ですね。パーカーがね。そうそうそう。重っ。え、これすごいいいよ。え、いい感じ。あ、本当、うん、止まれ。ああ、ああ、うん、ナイスです、ナイスです。ありがとうございます。これで入れればボギー。あ、違う、パーだ、うん、下り軽く打ちます。うん、いいですね。何それ、 パーが良かったっていうあれ。畜生って畜生。次ね。はい、次パー。はい、じゃあ次のホール、はーい、行きましょう。